If you na daga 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 yeah, if you na daga daga, if you na daga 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 yeah, if you na daga daga. ランニングが終わりまして、お家に帰ってきてお昼ご飯で大好きなラーメンを食べます。インドに来てから何か所かラーメン食べたんですけど、ここのラーメンが一番なんか日本の麺っぽくて美味しいんですよね。このお店ちなみにエアロシティっていうすごいおしゃれなバーとかカフェが並んでるなんか近未来的な場所があって、そこの一角にあります。いろんなラーメン食べて、だいたい麺がなんかうどんみたいなのだったり、めっちゃ具が入ってたりして、やっとこの日本っぽいラーメンを見つけて好きで食べてます。ラーメンとねお寿司はやっぱり結構こだわっちゃいますね、日本人として。こうやってお家でラーメン食べれるのはありがたいなって思います。ご飯食べ終わりまして、今からルディガーデンというなんか綺麗なお庭みたいなところにやってきました。インドってすごいなんか緑が生えてる気がして、なんかお花とかそんなないんですけど、緑が深いと言いますか、なんかこんなとこあったんだなって思いました。あまり人もいなくって落ち着いた場所でした。続いてデリハットというマーケットにやってきましたね。ここは結構観光客向けで、ものすごいこう整備されてる感じで、入場料が日本円で200円くらいかかるんですけど、このねリングは交渉して半額で手に入れました。こんな感じでなんかアンティークのものとかすごい可愛くって、こんな感じでね私の好きなカジュマルが売ってたりしていいなと思いながら指輪だけ買って帰りました。はい、続きましてはクタブっていうのかな、ちょっと読み方間違ってたらすいません。なんか有名なとこにやってきました。友達におすすめされて30分くらいトゥクトゥクに乗ってやってきました。いろんなね説明文とかあったんですけど、暑すぎて20分くらいで帰りました。そして喉が渇きすぎて近くのおしゃれなカフェでビールをいただきます。3日ぶりくらいのビールでめちゃくちゃ染みました。あー今帰ってきまして、外が暑すぎて汗だくなんですが、今ねちょうどネイルに行ってきたので、ネイルの話をちょっとして終わろうかなと思います。インドで何か所かネイルサロン行ったんですけど、日本のネイルサロンって結構女の人がネイルしてくれることが多いと思うんですけど、インドって男の人が圧倒的に多い印象で、しかもめっちゃ上手なんですよ。だからなんかそこすごいなと思って、まあ、ただそれだけなんですけど、ちなみに今回は
ピンクです。珍しくないですか。なんかずっと地味なカラーというかなんか暗めなカラーが好きだったんですけど、最近なんかちょっと明るい色にしようかなって気分で出てきました。ちなみにペディキュアはなんて言うんだろう、ターコイズブルーみたいなやつにしてきました。そんな感じで今から最近ハマってるアニメを見てビールを飲んでなんか食べたいなって思います。そんな感じで、まあ、インドの休日の過ごし方みたいなのをまとめてみました。これはちなみにね、あのアクティブな日で、全然アクティブじゃなくダラダラしてる日もあります、はい、結構ねあのパワーがいるんですよ、インドの外出っていうのは特になんだろう、時間帯によっては道路も すごい混むし、場所によってはすごいなんだろう、寒流っていうのかなが多かったりして、なかなかのエナジーを使うんですが、まあこれも旅人レベルが上がっていると思って、いい経験だと思って過ごしております。はい、ということでまた次もどこからお届けするか分かりませんが、お楽しみに。それでは、バイバーイ。 I just wanna feel like this. Living life, no regrets. Hands up in the air like ooh. Nothing's gonna break my mood. Yeah, I just wanna feel like this.